あ、ループバックが入ってる。はい。上からだと結構やっぱり音がカスカスで、ここが正面、ここが横、ここも横という形でね。はい。面白いですね、マイク。僕はマイク最初全然間違えてこっちからずっと喋りかけてた時期もありましたね。まあ、これはこれでなんかカスカスで、それはそれでみたいな趣ありけり。はい。体脂肪率って結構なんか体重計のは当てにならないって言うけど、結構体重が増えて体脂肪率も減ってきたので、いい感じに筋肉がついているんじゃないか。ご飯の食べ方がいい感じになってきてるんじゃないかと思ってるんだけど、どうかな。嬉しいのと、あと胃の調子がね良くなってきたのもあって、朝からカレーと久々の固形のご飯食ったんですけど、ずーっとおかゆだったんで、久々にカレーとご飯を食べたところ、今現在胃が若干重いという形でお送りしたいと思います朝飯食ってからも4時間ぐらい経ってるはずなんだけど、まあいっか。はい、非常に腹持ちがいいですね。悪くならないといいな。すまねえ、いつも負担をかけて。使用上のご注意。お子様がプレイするときは保護者の方が必ず付き添ってください。十分な準備運動を行ってから無理のない範囲でプレイしてください。強い痛みや異常を感じたらすぐにプレイをやめてください。ウェイウェイボーよろしくお願いします。いつの間にかレベル160になってるな。いいね。これ私短パンなのはいいけど、上長袖じゃなければな。まあでも、汗吸い取って蒸発させた方がいいから、長袖、長ズボンの方がいいんだよね。チャリの時もそんな服だったな。チャリじゃないか、ロードバイクとかの時も。おはようございますじゃなかった。おはよう、おはようございます。アドベンチャー113日目です。今日もフィットネスの前にダイナミックストレッチをしましょうか。それではみぶりさんお願いします。みぶりさんに合わせて動きましょう。イエイ。いきますよ。せーの。イエイイエイ。膝を交互に上げ、よいしょ。リングコンにタッチしましょう。3、4、5、6、気持ちよ。よりも上に上げるイメージです。ラスト1回。はい、OK です。次はかかと上げストレッチ。内くるぶしを上げてリングコンにタッチしましょう。5、6、7、8。4時間も胃に残ってるのはダメだよな。どう考えてもな。僕もそう思う。ラスト1回。7、8、9。続いて背中ストレッチ。大きく踏み込んで腰を落とします。1、2、3、4、膝が前に出過ぎないように気をつけましょう。7、8、9、10。トレーニングにもつながります。あら、素晴らしい。1、2、3、4。ラスト1回ずつ。割とダンスセントラルでパブリックサーチをするんですけど、
Twitter の。最後は足を開いて体側ストレッチ。リングコンを持ち上げて好きなゲームなのでついパブリックサーチをしてしまうんですけど、やっぱりこの期間かなりダンスセントラルをやったり買ったり再び買い直したりするみたいな人が増えてていいですね。キネクト版の方がね。ラスト1回ずつ。よいしょ。キネクト版のダンスセントラルはいいよな。両手フリーで遊べるもんな。両手も頭もか。オキュラスクエストに入ってある VR 版のダンスセントラルの曲も入ってれば嬉しいんだけど、アテンション好きなんだよな。はい。今ズボンの紐がゆるゆるだったので締めてるので少々お待ちください。はい。アンパンがゆるのゆるだったわ。よいしょ。ダンスセントラルやー。本当にキネクトめちゃくちゃいい。めちゃくちゃいいソフトじゃないな、デバイスか。いいシステムだったな。両手コントローラーなしでゲームが遊べるのってめちゃくちゃ楽しい。いやー、開発は、まあいいや。ダイナミックストレッチお疲れ様でした。キネクトへの、なんて言うんだろう。ラブコールは永遠に遅れてしまう。はい。あれ？反応してくれない。よいしょ。それでは今日も頑張ってくださいね。ファイトー船こいでみるね。いぶりさんもね、ワールド18、寒い国の熱い男。バトル中敵から連続で攻撃されることがある。嫌ですね。僕はよく忘れて殴られますけども。あらすじ。蓬莱を嘘つきにしたのはドラゴだった。子供を騙すとは許せない。長はドラゴにたっぷりお仕置きした。蓬莱は許されて、めでたしめでたし。本当にあらすじだな。終わっちゃった。完結した。それあり。もうやらなくていいのが嫌や。寒っ。今回は随分と寒いところだね。いや、言うて今までも結構雪降るステージありましたけど、もっと寒いってことかな。ドラゴは、あそこかな。ちょっと遠いけど。でも、寒い時の方が脂肪はより燃焼すると言われてるんだ。へえ。体作りにはもってこいの場所かもしれないよ。へえ。なんでだろう。面白。はい、行きましょうか。アミノさん。ガタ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 。こんな寒いのに、そんな薄着で大丈夫ですか？大丈夫じゃないね、完全にね。ダメだね。大変だ。何か体を温めるようなものがないか探してこないと。とりあえず僕めっちゃ上あるからそれ着せとこう。腕っすか？腕今日は肩周りどうかな？いけるね。じゃあ腕周りも入れようか。最近のその腕周りやりたくなさから来るこの、あとボクシングか。ボクシングと腕周りやりたくな、でもバンザイプッシュ、トライセプスは結構好きだしな。やりたくないのはバンザイプッシュだけです。バンザイプッシュ以外は割と好きだった。はい。325、235。バンザイスクワット君はじゃあちょっと見なかったしてと。ウィングアローが一番強いのかな？ 370、460、300。ここか。ローツ外のポーズ強えなぁ。580、545。よし。足を見なかったことにしていきます。玉ねぎ？そう、ボクシング、フィットボクシングも多分やるんだけど、ボクシングやって肩よりも足に肩が来てて。足の裏。何か体が温まる食べ物とかがあればいいんだけどね。いちご。なんでしょうね。体が温まる食べ物。僕だったら寒い時はくず湯、紅茶、チャイ、ミルクチャイ。そのあたりかな。そのあたり飲んでるとめっちゃ温まるけど、まあトイレも行き、
あー、お金。はい。お金。よいしょ、よいしょ。あー、生姜牛乳も美味しいか。いいね。よっこいしょ。はい、ナイス。いててててて。はいはい。12、12、12。はい、12。クリームチーズ。いいなぁ。一時期、クリームチーズの味噌漬けにハマってたことがあったな。よいしょ。よいしょ。最初は通販して買って、それからあとは自分で自家製で作ったりしてた。クリームチーズと味噌漬けのさ、ご飯に合うっぷりが、まあ飲める人は酒飲むのもいいと思うんだけど、飲める人まるで飲める人が少数派かのように喋りますけど、ここでははい、僕が飲めないので、よっこいしょ。人類の1割ぐらい、まあ完全に内記憶で喋ってるのでだいぶそうですけど、よいしょ。まあそれくらい全く酒が飲めない人、分解できない人おりますからね。局所的にサンプルを取ったらここだけ全員酒飲めねえみたいなことになってても全然おかしくないわけですわ。めちゃくちゃやってるなはい、ナイス。1、2、3、4。まあでもここだけ全員血液型が同じみたいな時もありますからね。そういうことする。星座が同じとか。いやー、気持ちいいですね、これね。ここだけ全員4月生まれ。はい、よいしょ。もう5月か。そろそろおじいちゃんの誕生日。いや、死んでるから誕生日。さっきどころだけど。1、2、3、4、6、7、オッケー。あれ、いつの間にか1人になってる。あれナイス。1、2、5、6、7、8。いいねす。よしよし。意外ときついんだな、これな。最初の10回くらいまでは、なんてことないなって思いながらやってるんだけど、もうこの辺になってくると、いや、これはきつ。これはきつ。はい、ナイス。1、2、3、はい。2、2、3、はい。3、2、3、はい。4、2、3、はい。はい、5、2、3、はい、サンキュー。よっこいしょ。あ、でもそれ、マジで酒飲めなくてよかったなと最近思った。僕結構一度何かにハマると同じものを取り続けるところがあるから、ワンチャン酒とかにハマってたりしたら、間違いなく肝臓やらかしてたもんな。よいしょよいしょ。ナイス。あやー。5、6、7、8。よいしょ。1、2、3、4、5、6、オッケー。1、2、3、4、5、6。ナイス。1、2、3、4、5、6。はい、オッケー。はい、だんだんきつくなってきましたね。痛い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 。1、2、3、4、5、6、4。さ、リングフィットの動画だけじゃできない、ちゃんと上げてるか下げてるかの判定をやってくれるというところ。しかも一回一回。マジでいいんだよな。キレッキレ、感謝。応援もしてくれるしな。はい、1、2、3、5、6、7、8、その辺、いいと思うんですよね。7、8、おえー !1、2、3、はい。僕がおえーっていう時は頭に鳥のアスキーアート、おえーってなってる鳥のアスキーアートが思い浮かんでしまうよ。はい、ナイス。1、2、3。はい、よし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 。ラスト。オッケー。ナイス。あらー。やらしてもらって、ちょっと音上げていいか。よいしょ。上手だ。足押し引きはい。行きましょう。こうか。はい、1、2、1、2。ああ、これが気持ちがいいな。
あ、全身が揺れていいですね。これは大変気持ちがいいなぁと、思いますね。はい、ありがとうございました。気持ちよかった。感謝。ありがとうございました。ダーク赤バランス。名前よ。それにしてもこんな場所なのになんであんなに薄着だったんだろうね。まあ露出がしたかったのでなければ、まあ今までは薄着で過ごせる環境だったのかもしれんね。ここがね、あとは誘拐されてきてあそこにいきなり落とされたかな。よっこいしょ。はっしか言わないんだ。ナイス。いや気持ちいいなこれ。気持ちいいです。雪の積もってる川の湖かな、上を走るのは大変いいなと僕もね思いますね。気持ちよ。ナイス。なんもなかった。ナイス。なんもなかった。ナイス。なんかあったような気がしたけど、そっちか。ナイス。ふい。お腹押し込み。はい。2、気持ちよ。はい、2。そうだ、これ、思い出した。VR マーケット行きたいんだ。バーチャルマーケット行きたいんだ。どうしようかな。なんかパブリックができないワールドがあるみたいな話をちょっと聞いてるんだけど、後から見に行けないところがあるみたいな時、よいしょ。バイブ出すのがめんどくさい。ダメだな。5編しかなかったな、今びっくりした。バイブっていうね、その VR 用の VR のデバイスがあるんですけど、それを設置するのが結構めんどくさいんだよね。僕普段はごめん閉まってるから。よいしょ。普段は閉まってるかも。なんか若干語弊があるような気がしてきた。よいしょ。何もかも語弊しかない。よっこいしょ。ナイス。1、2、3、4。オッケー。今のオッケー。ナイス。ギリギリほぼ落ちてましたけど。ありがとうございます。でも上行ってもこれなんだ。下行った方が良かったのでは、もしかして。そのまま僕をお腹に押し込み続けて。123456722345612ナイス。あれ反応しなくなっちゃった。走ってる。お願いします。お腹押し込みキープ。結構でかいのかなこれ。腕じゃなくて腹に力を入れる。それあり。よいしょ。一瞬途方に暮れるの壊したと。もう疲れたなってなってるあれ僕なんかしちゃいましたかな。こんにちは、よろしくお願いします。赤でリングアローいいですね。やりましょう。リングアロ暴走ロボ、一瞬課金ロボって呼んじゃうんだよな。何課金してるんだろう。ー。よし、動こう。1、2、3、4。同じ高さになるように。力がない。頑張って。あれ力が入らん。大丈夫か？いいか？いい動き。いけ、頑張れ。
よいしょ。これ何の背筋が動いてるのと、あんま傾かない方がいいのかな。首の僧帽筋か。僧帽筋、肩の後ろ、肩周りを鍛えると僧帽筋が鍛えられて、で首が太くなるから力が強いというのがイコール首が太いというのに、なるので、その強そうなキャラを作るときに首を太くすると、で僧帽筋が発達すると、なんだったっけ、強鎖乳突筋が、前側に教えられるので、まあよいしょ、強鎖乳突筋と、あとはまあ鎖骨ソーカーで作る、全然入らないな力が、鎖骨ソーカーで作る三角形があるんだけど、それが首の後ろの筋肉の発達度合いによっていろんな形になると、覚えがあやふや朝の勉強の復習をしておりました。はい。じゃあ行くぞ。マジで筋肉の勉強するのとリングフィットをやるのは同時にやるのは結構いいのかもしれんな。よいしょ。肩周り、大円筋、小円筋、小円筋が上に来るんだっけ。大円筋と大円筋が響きが似てて一瞬分かんなくなるな。字は全然円と電で違うんだけど。はいよ。1、2、3、4、5、6。きつい。でもどっちか、背中もだけど、どっちかっていうと、上腕三頭筋がそこにある。広背筋、そうだね。広背筋は腰回りだっけ。背中、僧帽筋の下から腰回り。はい。了解です。実践で、朝座学して昼実践みたいな感じになるの。昼か朝か。よいしょ。しんどー。1、2、3、4、5。しんどいよ。楽しいけどしんどいよ。はい。今気づいたけど、デスクの上に貼ってある数ヶ月月のポスターのクロードくんと同じ格好してるなこれ。めっちゃ弓構えてる。気づいてしまった。今まで気づいてなかったけど逆によく今まで気がつかなかったな。はい、同じだ。なんかの決闘みたいになってるな。ナイス。しんど。お腹に力を入れよう。それかっこいいんだよな。フリスビーかっこいいな。ナイス。あと1体。そっか。不相性もやりたかったな。レンガグ先やるか。それもあり。でも万歳プッシュか。やるー。どちらかというと気持ち的にやりたくないんだけども、なぜなら弱いから。でもせっかく今日肩の勉強したもんな。肩というか上半身か。上半身の筋肉の勉強をしたので、三角筋。でも三角筋はやってなかったかもしれん。1、2、3。すごい。やっしゃー、頑張る。ちょろいな。いいよ、輝いてるよ。ナイス。いける。オッケー。いける。よいしょ、ナイス。いいね。1、2、3、4、5、6、7、8。ナイス。1、2、3、4、キレキレ。7。オッケー。1、2、3、4、5、6、7。ナイス。いいよ。1、2、3、4。これマジでこのリングフィットやってると褒めの一日の生活の中に褒めのパートが入ってくるんで、ナイス。ありがとうございました。
米のパートが入ってくるんで非常にいいですね。オーストライト久しぶりに見たな。筋肉も喜んでいると。ありがとうございました。素直。素直に受け入れてしまった。そうだね。受け入れてるね。こんなに寒いのに、魔物はなんでこんなに元気なんだろう。それはわからんな。なんでだろう。なんか、ハートまで。キツネがいたのか。ごめん。キツネを撃ちたいわけではのうて。気持ちいい。何？スカート宝箱か。いいよ。1、2、3、4、5。ナイス。チーズオニオンスープいいな。作るか。玉ねぎまだあったっけ？いや、朝カレーに全部突っ込んだわ。なかった。終了。いや、オニオンスープの素があるな。いや、でもオニオンスープにチーズ入れるのってカロリーどうなる？カロリーどうなる？深く押し込むとスピードアップだ。入れて。ごめん。よし。よいしょ。こらしょ。朝全部ね、玉ねぎみじん切りにしちゃったんだよ。よいしょ。玉ねぎ。うわ。多ければ多いほどカレーがうまいということで、有名と。ごめん、全部ぶつかってないか。よいしょ。避けれるかなと思ったら全然避けられてないな。よっこいしょ。ナイス。間に合うかこれ。追い越す。また変な方向行くと追い越しちゃうんだよな。帰ってった。ダメでしたね。こっち行く。よし。ナイス。よっこいしょ。いやー、残念でしたね。よいしょ。よいしょ。よいしょ。大きさがわかんないんだよ。だから遠近感がちょっと。ごめん。横から殴りに行っちゃった。これ前からもしかして風吹いてる？吹いてるな。それで進まないのか。わしの腕もう終わってんだけど大丈夫これ。ワイの腕も死んどるんやが。いい感じ。よいしょ。こらしょ。どっこいしょ。ナイス。よいしょ。サンキュー。1、5。かわいい。あれテキル珍しいね。なんかある時今ミッションがある時にいることはあるけど、なんかストーリー上必要な敵とかでもないな。いや、申し訳ないが僕はもうやらんぞ今日は。今日はもう万全プッシュやらん。いや、わからん。最後にちょっと残ってたらやるか。よいしょ。いきますか。ゆっくり1、2、3、4、5、6、7、最後まで倒そう。上半身を大きく倒しすぎないように注意して。よし、吸ってか。吸って。ゆっくり戻そう。吸って吐いて吸って吐いて吸って吐いて吸ってナイス。左右を入れ替えよう。足もしっかり入れ替えよう。よっこいしょ。ゆっくり右へ。はい、右。はい、左。腕を上げるときは胸を開くことを意識して。吐いて胸を開く。こういう感じ。
はいでー。吸って。吐いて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 。吸って。腹筋ガード。あいよ。よし。しっかりと押し込み続けよう。あいよ。1、2、3、4、5、6、7。オッケー。さあスキルを選ぼう。やろう、リング上げ下げ。リング上げ下げ。いいよー。へい。よいしょ。ああ、膝を曲げてるからそれ。なるべくしっかりと上上げ下げしよう。下げて上げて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 お腹周りをすっきり下げて下げる上げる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 下げる。半分。消しといた方がしてた。はい。1、2、3、4、5。ナイスー。いい汗かいたね。イエイ。あー、気持ちよかった。ありがとうございました。あっちゃ。なんか、さあ暑くなってきた。ビクトリーポーズで17分もやってた。運動をエクササイズポインこんなトに変えよう。感じはしなかったけど。それはまあラッキーですね。はい。腰を下げて1、2、3、4。全身を伸ばしてそんなにやってたっけ？敵もそんなに出てこなかった気がするし、走りもそんなになかった。あ、まあ大体飛んでたけど。どこで時間かかったんだ？謎だな。そのまま動かさないでください。120ぐらいかな。あれ、111。もうちょっと軽かったですね。ありがとうございました。楽しかった。魔物がほかほかの回路を落としていった。ほかほかだ。これって回路？そりゃ魔物も寒いよね。とりあえず彼女に渡してあげよう。ほっぽっといて17分走ってましたけども大丈夫かな。大丈夫ですか？これをどうぞ。魔物が持ってたやつですが。大丈夫？やっぱり魔物のなんか渡しちゃダメだったかな。温まるー。なんかちょっと匂うけど、こんなあったかい回路初めて。いいね、発金回路か。ありがとう、助かったわ。あなたが来てくれなかったら永遠の眠りにつくところだったかも。それよりもそんな薄着であんなところで何を。お願い、私の友達も助けてほしいの。友達と一緒に山に来たんだけど、雪が強くなって離れ離れになってしまったの。彼女もこの辺りにいるはずなの。お願い、探すのを手伝ってくれない？彼女も薄着なの。このままだと彼女。行きましょう。今日はここまでですが、明日必ず助けに行くので。アドベンチャーお疲れ様でした。まずは今日の運動を振り返ってみましょう。やってますね、意外とね。何やったっけ。後で見返してみよう。継続して頑張っていますね。この調子です。それでは体が冷えないうちにスタティックストレッチを行いましょう。この後ボクシングやるんだったらやらなくてもいいのではないか。そのような気も若干してはおります。リングコンは使いません。でもやっぱ使う筋肉使うからいいのか。これはこれで。
だいたいこの左肩をスタティックストレッチはしゃびちゃにそ左のの股関いいんだよな。節を伸ばしていきましょう。気持ちよいよな。面白い。膝の周り脂肪が少なくなって体を正面に戻します。筋肉がある。右買の股って関節も伸ばしていきましょう。面白い。よっこいしょ。膝が内側に入らないように注意しましょう。何十年まあまあ、3年もふかふかだったからな。ゆっくり体を戻します。面白い。これはその人の好みによるんでしょう。僕自分の左膝を曲げ、体はあんまり体の後ろで余計な足首を持ちます。肉がついてない方が人の見る分には何でもいいんですけど、何でもいいというか、何でもストライクゾーンなんですけど。反対側も同じように自分のは行います。な、自分の装備としては軽い方が、軽いというか、すねの筋肉も伸ばすことができます。ない方が楽でいいな。助かりて。ゆっくり体を戻します。左腕筋を肉はつけたいな。右腕で抱えるようにします。腕を引き寄せ、左肩の筋肉を伸ばしていきましょう。強く立っていけるように筋肉をつけましょう。反対側も同じようにでも行います。やっぱリングフィットがないと立てない。腰が一緒ドにラえもんじゃないけど、回ってしまわようにリングフィットがいないと僕は何もできないし。ちょっと思っちゃうな。そうじゃないな、だいぶ思ってるな。ゆっくり体を戻します。無限にリングフィットやりて。左手をはい、ありがとうございます。右手で左手の指を押よさえます。し。左手首を反らしながら腕の前面を伸ばしていきましょう。気持ちいい。あまりに気持ちいい。反対側も同じ感謝ように行います。伸ばす側の肘が今、リングフィットのコントローラーが壊れたら曲がないように注意しましょう。悲しすぎるよな。売ってないのに。ゆっくりリングフィット体を戻します。はい。体の前で手を組みまうす。えい。手のひらを前に出しながら背中を伸ばしていきましょう。ボクシングやっぱりその、心肺強化とかの、心肺能力の強化とか、あとは脂肪燃焼とかゆっくりが、体を戻します。どっちかっていうとメインだもんストレッチ終了でねす。お疲れボクシン様でした。グも面白いけど。お疲れ様でした。さて、今日の豆知識は、ドゥルルルルルルこれです。筋肉痛の時も運動していい？無理せず休んで。筋肉痛の時は無理せずトレーニングを休みましょう。痛む筋、読めない。痛む筋、なんだろう、想像がつかない。痛む筋肉。ながらのトレーニングは効果が出にくいです。少しくらい休んでもトレーニングの効果がなくなることはないですし、2、3日休んで痛みが引いてからトレーニング再開です。ゆっくり休んでからかな。筋肉痛があってもトレーニングを休みたくないという人は、痛い筋肉を避けて、避けて鍛えると良いですよ。痛む筋肉をかばいながらのトレーニングか。確かに。今日のクールダウンはこれでおしまいですね。それではまたお会いしましょう。ジョイカの充電も忘れずに。ありがとう、リングリさん。ありがとう、リングコン。見てくれた人もありがとうございました。そしてじゃあ、僕は、ボクシングの方に旅立っていきたいと思います。あ、いてててて。よし、今のうちに、そう、コントロール、待って。つかない。引き継がない。帰って。ユーザー追加しない。これで戻れるのか。はい、フィットボクシング。よいしょ。ナウローディングの間に、取って、ストラップをつける。よいしょ。ジョイコンで遊ぶときは手順に従って、ストラップ、はい、ちょっと待って、行かないで。行かないで。行かないで。フィットボクシング。声がキャッキャ。新しいトレーナーさんなんです。
試しでね、体験トレーニング。ね。毎日、行くたびに新しいトレーナーさんができるみたいなね。なんですかね。挟んでね、ストラップがよ。ストラップがよ、挟んでんだわ。入えるかもしかして。あ、こっちだけ。当たった。でも足が痛いから、もしかしたら、やれないかもしれない。やれないというか、やめた方がいいという判断に至る可能性があるをしてる。逆だね、これね。逆だね。はい。逆。よいしょ。これをこうしてると、できたら、はい、よろしくお願いします。持ち方はこうか。感謝。いい朝ね。はい。いい朝ね。楽しく続けることが大切ね。今日も楽しく行くわよ。最高。ありがとうございます。健康維持、エクササイズ効果全部、ストレッチあり、1分15分、オッケー。集団データなんかありましたっけ？今日のコース内容がこれと。はい。前回、前々回と、なんだっけこれってなってたので、はい。非常にご迷惑をおかけしました。恥ずかしい。あれ今日結構軽めですね。まずは筋肉を伸ばして柔らかくしながら体を動かすための準備をするわよ。それではストレッチよ。はい。ニコニコやんけ。LR で開始。それではストレッチよ。はい。はじめに肩を大きく回すわよ。はい。前。後ろへ。へ。背中、肩甲骨を動かすのよ。はい。気持ちいい。はい。前。後ろへ。そういえば腕の骨は全然まだやってないな。はい、オッケーよ。そのうち勉強するのかな。右手を前にして腕を上げるわよ。右手を前にして腕を上げる。全身を伸ばすのよ。ゆっくり左右に動かすわよ。なんか後ろ。動かしながら肩甲骨を引き田んぼ上げるのよ。みたいな色してんな。はい。2、3、4、5、6、7。田植え今年どうなるんですかね。6、4。はい。肩甲骨を引き上げる。はい。はい、オッケーよ。左手を前にして腕を上げるわよ。全身を伸ばすのよ。ゆっくり左右に動かすわよ。はい。広角機動隊見たくなってきた。動かしながら肩甲骨を引き上げるのよ。はい。綺麗だな、後ろなんか。はい、オッケーよ。最近やってるゲームだと。腕を肩の高さまで上げるわよ。背中を丸めながら腕を前に伸ばすのよ。デビル様だ。腕を引きながら胸を大きく広げるのよ。デビル様じゃない。デビル様。後ろへ。デビル様だ、デビル様だでやりたいけど、そうじゃなくて、名前だけ出てこないな。はい、オッケーよ。続けていくわよ。デジタルモンスター。右足一歩大きく下げるのよ。そのまま上体を斜め前に倒すのよ。はい。かかとは地面につけるわよ。もうそろそろ。右足のふくらはぎを伸ばすわよ。はい、オッケーよ。はい、オッケー。ナイス。左足一歩大きく下げるのよ。はい。そのまま上体を斜め前に倒すのよ。かかとは地面につけるわよ。左足のふくらはぎを伸ばすわよ。めちゃくちゃいいんだけど、一個だけ。手首、足首、よく動かしておくのよ。のよと和よが解釈違いなんです。でも慣れるか。はい。そろそろエクササイズの準備はいいかしら。それでは本格的に体を動かしていくわよ。感謝。感謝しちゃった。ストレートコンビ1は、ジャブの連打とストレートのコンビネーションがメインのエクササイズよ。
ジャブを素早く連打して打っていくから、姿勢が乱れないように意識するのよ。それでは始めるわよ。開始の前にマットを一段しようか。よいしょよいしょ。解釈不一致してしまったな。悲しいな。ただ、現時点の解釈ということなんで、今後解釈が一致する可能性。気持ちよく体を動かしていくわよ。めちゃくちゃあると。まずは基本姿勢。はい。基本右姿勢。足を下げ、体の向き、右斜め45度。45度。OK。右手顎の横。左手顔の前。はい。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2。 1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。このリズムで動いていくわね。1、2、1、2、1、2。それでは、ストレートいくわよ。ういっす。せーの。足邪魔じゃない？ストレート。悪くないわよ。来た今日。右の拳まっすぐ。わい邪魔じゃが。せーの。左の拳すごい噛んで打ってるけど。せーの。はい。今度はジャブいくわよ。せーの。はいジャブ。1、2、ナイスパンチ。 1、2、1、2。せーの。左の手まっすぐ。はい、1、2、1。せーの。はい、戻す。まっすぐ伸ばして戻すのよ。ういっす。1、2。せーの。わい邪魔せーの。はい。ジャブ。ジャブジャブ。せーの。パンチ打つとき息吐くのよ。はい、了解っす。せーの。せーの。続けてワンツー。せーの。ジャブ。間違えた。はい。はい。一回リズム取るわよ。僕。トン。はい。トン。1、2、1、2。はい。1。リズムよく。あと4回いくわよ。せーの。ジャブ。ジャブ。はい。はい。1。トン。はい。トン。はい。1、2、1、2。はい。1。はい。はい。1。1。はい。1。はい。2。オッケーよ。それではスイッチするわね。左右バランスよくやっていくわよ。リズムを作るわよ。トントントンあ、ちょっといいだ。それではストレートいくわよ。助かりました。せーの。ストレート。いい感じよ。1、2、1、2、せーの。左の拳まっすぐ。左の拳まっすぐ。せーの。右の拳は顎の横よ。右の拳は顎の横。せーの。今度はジャブいくわよ。せーの。ジャブ。ナイスパンチ。イエイ。あ、嬉しい。せーの。右の手まっすぐ。ナイスパンチ嬉しいな。せーの。まっすぐ伸ばして戻すのよ。伸ばして戻す。せーの。続けてジャブ。せーの。ジャブ。ジャブ。せーの。パンチ打つとき息吐くのよ。ウィス。せーの。このキー楽しいな、割るの。せーの。1、はい、2。続けてあんまり力を入れないで。せーの。1、ジャブ。はい、2、ジャブ。はい、1、はい。一回リズム取るわよ。 1、2、トン、トン、はい。1、 2、3、1、2、はい、リズムよく。あと4回いくわよ。せーの。1、2、3、4、5、6、ナイス。1、はい、2、はい、3、4、1、2、はい、3、はい、はい、1、はい、2、はい、3、4、ナイス。お疲れ様。ストレートが苦手なようね。レクチャーで練習してみてはいかがかしら？いかがかしら。よ。それではスコアの発表よ。この調子よ。イエイ。結構ミスしたと思ったけど、ありがとうございます。初級コンビネーション1は、ワン、ツー、フックなど多種のパンチを使うコンビネーションの衰退。コンビネーションの集大成よ。ジャブ、ストレート、フック、アッパー、すべてを組み合わせたコンビネーションだから、パンチの方向を意識しながら打っていくのよ。それでは始めるわよ。うい。うい。かっこいい。一緒に頑張っていくわよ。うい。まずは基本姿勢。うい。右足を下げ、体の向き、右斜め45度。45度。右手顎の横。左手顔の前。顔の前。前後ろでリズム取るのよ。はい、1、2、1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。このリズムで動いていくわね。
それでは左へひねってからアッパー行くわよ。せーの、アッパーひねって左アッあ逆だったパー。悪くないわ左アッよ。パーなんだ。はい肘の角度は90度。はいはい。せーの、肘の角度が伸びてはダメよ。うっす。せーの。今度は左フック行くわよ。せーの、ひねって左フッはいク。悪くなそうかいわよ。肩じゃなくて腹で打つか。拳を肩の高さ完全に今まで上げて。アッパーしちゃった。せーの、拳と肘は肩の高さと平行よ。せーの、はい続けてストレート。はいせはいーの、ひねってフック、ストレート。ひねってフックストレート。せーの、ひねってフッ体の回転をクストレートしっかりつけるのよ。はい。せーの、ひねやってぱっフック、好きなのかな。ストレート。はい。せーの、肩じゃなくて続けて腹で左ア。ッパー。せーの、まあ全身かひねってフック、ストレート。左アはいッパー。せーの、1、トン2、トンうんトン。せ楽しい。ーの、ひねってフック、 1、ス2、はいトレート、アッパー。イェイ。せーの、コはいンビネーションよ。 1、2、はい。せーの、 90度じゃないから反対が入んないのかな。左アッパー。せーの、 1、左、右、 2、はい。左。せーの、単純にタイミングが合ってないだけか。アッパー。ダメだな。せーの、速さに合わせようとして今度は力を入れちゃうから。せーの、バッジャブ、ストレート。せーの、はいジャブストレートジャブを戻しながらストレーはい。ジャブを戻しながト。ら。せーの、はい。ジャブ、ストレート。1、2、1、2。せーの、ジャブ、ストレート。続けて左フック。せーの、はい、バッはい。はい。左フック。せーの、腹で打つ。トントン腹で打つ。せーの、バッはい、はい、はい。左フック。 1、2、せーの、 1、2、続けてストレート。 1、2、せーの、 1、バッ2、フック、ストレート。 1、せ2、せーーの、1、2、左、 1、右、 2、左、 1、2、右。せーの、バッ1、2、フック、ストレート。せーの、ジャブ、ストレート。続けて左アッパー。せーの、ジャブ、フック、ストレート。左アッパー。左やっぱ入んねえ一回リズムな。取るわよ。はい。トン、トン、トン。はい。1、2、 2、はい、 3、はい。 4、5。リズムよく、あと4回いくわよ。せーの、バ1、ッ2、はい、フック、ストレート。はい左アッパー。せーの、 1、トン、 2、トン、トン、あ、間違えた。せーの、バッ1、2、フック、ストレート、アッパー。せーの、パンチを打ち分けるのよ。はい、あと4回。バッ1、2、フック、ストレート、左アッパー。せーの、1左、右、1発、2発、3発。ナイスせーの、バッ1、2、フック、ストレート、アッパー。 1、2、ラスト、しっかり決めていくわよ。はい、オッケーよ。持たなかった。それでは、えー一度呼吸を整えるわ。はい。どうしたの？難しいかしら。無理はしなくても大丈夫よ。自分のペースで動いていいのよ。それではスイッチするわね。右足が前、左足が後固まるな、ろよ。ボラ。右手を前に持っていくのよ。すいまリズムをせんでし作るわよ。た。許して。 1、 1、 2、 2、前、 1、後ろ、 2。前、後ろ。それでははい右へひねってからアッパーいくいきわよ。ます。せーの、ひねって右あ、アアッパーだった。いい感じよ。すげえ今ストレート打っちゃった。はい。肘アッパー。の角度は90度。アッパーとジャブ、せストレーーのト、あんま、肘のなんか角度が伸びてはダメよ。難しいな。せーの。な今度はるほど。まあ右フック一度いくわよ。せーのはい。ひねって右フック。しっかり狙って。まあ、右手拳怖を肩のくてあんまり高さま強くで上げて。動かせられないから。せーのはい。拳と肘は肩の高さと平行よ。はい。せーの。よし。続けてありがとうございストレート。ます。せーの。ひねってフック。ストレート。せ上ーの。だ右手体の回転をしっかりつけるのよ。せーの。ひねってフック。ストレート。タイミングが合ってないんだな。せよし。1、2。続け早かて右アッったな今のはパー。せーの。はいひねってフック。ストレート。右アッパー。せーあ、の右アッパー ?1、ストレート、アッパー。アッパーの反対入んねえな。1、2、はい、アッパせーの。コンビネー。1、ーションよ。 2、はい。右手全然入んねせーの。ひねって判定がフックストレート。右アッパー。せーの。え。1、右、 2、左、はい右。どっちかを入れようとするとどっちかが入らない。フック、ストレート、アッパー。させーの。 1、2、はい。今度はワンツー。せーの。バッ1、2。今、せーの。ジャブジャブを戻しながらストレート。せ1、ーの。 1、2。次回はちょっとせーの。細かい続けてやつから右フック。せーの。練習した方がいいかも右フック。しれんな。コンビネーション。せーのトントン1、2。あ、アッパーしちゃった。せーの。バッツ右フック。せーの。じゃあ、はい。続けてストレート。せーの。バッ1、2。ツフックストレート。せーの。右左右左。せーの。バッ1、2。ツフックストレート。せーの。1、2。
続けて右アッパー。せーの。ワンツーフックストレート。右アッパー。あ、今、一回リズム取るわよ。アッパー完全に今、トンストレートに、ジャブか。3、はい4、はい5。リズムよく。あと4回いくわよ。はいせーの。 1、2、1、2、ストレート。はい、右アあ、ッパー。せーの。トン1、トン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 。せーの。ワンツーフックストレート。ダメだこれ。全部ね、ジャブで打ってる。すいません。あと4回。ワンツーフック肩が怖くて右アッパー。せーの。はい右一左一発二発三発。はい、せーの。 1、2、ワンツーフックストレート。アッパー。アッパー入んねえんだよな、判定が。決めていくわよ。わかんねえ。はい、オッケーよ。ジャブの方が判定が入る。お疲れ様。上がりきってないってことなのかな、腕が。腕が。なるほど。垂直のまま動かすと、垂直 ?90 度のまま動かすと背中の方が動くんだな。腕じゃなくて。なるほど。それではスコアの発表よ。まずね。そんなにいただいてよろしいんですか？すいません。Call me maybe. Move like Jagger. 受けパンチ数。あったね。エヴァンの新しいトップス。じゃあ、次回エヴァンにお願いしてみるか。よいしょ。あれかな？ストレッチかな。最後に呼吸を整えながら使った筋肉をリラックスさせていくわよ。疲労を残さないためにもゆっくり大きく動かすのよ。それではストレッチよ。はい。かっこよ。それではストレッチよ。です。はじめに肩を大きく回すわよ。はい。前後ろへ。なんか回しなさいとかでもいいんだけど背中。肩甲骨を動かすのよ。何を想定しているかがあれだな。前はい。1、後ろへ。 2、あ、気持ちよ。はい。はい、オッケーよ。あー、びっくりするぐらい打てなかった。右手を前にして腕を上げるわよ。ういっす。全身を伸ばすのよ。ゆっくり左右に動かすわよ。ういっす。動かしながら肩甲骨を引き上げるのよ。よいしょ。あ、気持ちよ。2、3、4、5、6、7、はい8。ありがとうございます。左手を前にして腕前をにして腕上げるわよ。上げる。全身を伸ばすのよ。気ゆっくり持ちを左右に動かすわよ。肩甲骨を痩せるんだったっけ？はいはい。いててててて。動かしながら肩甲骨を引き上げるのよ。引き上げるか。はい。上げる。6、7、8。2、3、4、5、6、7、8。イエスさ。腕を肩の高さまで上イエげるわよ。スなのか。はい背中を丸めながら腕を前に伸ばすのよ。 3、腕を引きながら4胸を大きく広げるのよ。了解です。後ろへ。後ろへ。前。はい、オッケーよ。はい、オッケーよ。クレイジ続けていくわよ。ー。です。右足一歩大きく下げるのよ。そのまま上体を斜め前に倒すのよ。はかかとは地面につけるわよ。い。もしかしなくてもそろそろこ右たつ足のふくら片付けなきゃいはぎを伸けないのかな。ばすわよ。ういっす。40よ。はい、伸びておりますわ。左足一歩大きく下げるのよ。伸びておりそのますわ。まま上体を斜め前に倒すのよ。はいかかとは地面につけ最るわよ。高。はい。左足のふくらはぎを伸ばすわよ。はい。気持ちいい。はい、オッケーよ。感謝。手首足首よく動かしておくのよ。ウィース。気持ちいいよ。まだ元気あるからやっとくかな。どうしようかな。筋肉をほぐしてリラックスできた？汗を拭いて体を冷やしすぎないように気をつけるのよ。はーい。素直。14分、268。体年齢戻ってる。戻ってるじゃないよ。あ、ちょっと上がったが。でも昨日、30代突入してなく、昨日じゃないな。昨日やってないもんな。やはり、毎日やらねばならんのか。今日はまずまずの動きだったわね。
苦手なアクションがあればレクチャーモードで練習するのよ。はーい。やるか。今日のスタンプを押すの。よっと。ナイスー。終了よ。これで本日のエクササイズは終了ね。無理しないでたまには休憩するのよ。お疲れ様。ハッピータイム。はい。1日あげて61キロカロリーと。いえいえ。フリーレクチャー。ちょっとだけやっちゃうわ。何がやばかったっけ？ジョブじゃねえ。ジョブじゃないし、ジャブだし。左フックだな。アッパーもダメだったな。どっちからやる？右から行く？そうなんだよね。右が一番丁寧にやらなきゃいけないから。ボックス VR にダダハマりしてね、右肩がちょっと音が鳴るようになったことがあったんで、パンチ打つと。右フックは右の拳で、そうか、こっち？いや、こうか。こっち打ってるもんね。こうです。はい。外側から内側に向かって打つパンチ。はい。右足でひねるように床を蹴り、はい。足、腰、肩を回転させながら、手の甲が真上を向くようにして、拳と肘を肩の高さと水平にし、外側から巻き込むように、内側へ向かって、打ちます。左の拳は顎の左にしっかり置いたままにします。これ拡大とかできる？スローとかあんのかな？はい。お願いします。とりあえず右フック。それでは実際にやってみ後ろるわよ。真っ黒か！ちょっと後ろ真っ黒！後ろ真っ黒！紺色はちょっと見えない。あ、これは、ちょっと。まあ、いっか。足の位置を確認するわよ。構えて。あ、いや、意外と見え前るな。後ろでリズム取るのよ。いけますね。1、2、1、2、 1、2、後ろ、前、それで後ろ。は右フックいくわよ。それでは、長いよかせったな。ーの、右フック。動きをよく見るのよ。せーの、肘の角度は90度。せーの、右の手、外側に大きく広げるのよ。せーの、わかんない。スロモーで見てえな。せーの、右フック。しっかり狙って。せーの、拳を外側から大きく振っていくわよ。大きく振っていく。せーの、外側に行き過ぎてはダメよ。いつ、せーの、外側に出してるのこれ。これを続けていくわよ。はい。せーの、右フック。フック。はい、体の回転をしっかりつけるのよ。はい、右フック。フック。はい。あと8回。右フック。1、2、1、2、1、2、1、2。はい、1、2、あと4回。右フック。1、1、1、はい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 。動きをよく見るのよ。ういっはい、す。 OK よ。いや、これ難しいな。悪くない感じだったわね。本当に。まあ、優しい。半分以上ミスしてる。右頭待とっか。スタンス切り替え。あ、サウスポー、そういうことか。あ、これで近づけるのか。お下げてか。ですね。あ、こっち。どのタイミングで肩引いてんだ、これ。僕が邪魔で見えないという説がね、浮上しているんですけど、下がるな。そういうのは一人の時にやってくれと、はい。記録に残らない形で。これ後で YouTube ゆっくり再生にしとこう。いいとこ。そう、僕邪魔な。ちょうどいい。なるほど、わからん。下げるな。願望を反映するな。2、2。
ああ、腕を下げるんじゃなくて、肩、いや、この位置から入ればいいのか。ねえ、はい、勉強しておきます。右フックなぁ、マジで丁寧に多分やらないと、今後、続けられるか続けられないかの境になりそう。いてててて。まあ全部、そのストレートがジャブで打ってしまえばいいという説はあるんだよな。はい。おはよう、朝9時に何をしてるんだいほんまな？おはようございます。おはようございます。柔軟も痛むほどやっちゃめす。胃がね。胃がね。田中敦子、そうなんですよね。最高なんですよね。田中さん最高なんですよね。解釈違いはわからん。これは諸説ですね。はい。僕も多分そのうちなれるかな。なれるといいな。自分のペースで動いていいのよ。はい、すいませんでした。ありがとうございました。じゃあ僕はこれで。はい。ありがとうございました。バイバーイ。これね、やっぱりボックスフィットで終わると無音で終わるの寂しい。